皆さん本当にありがとうございます。ありがとうございました。心霊心霊スポット行ったの、やばいね。50カウントありがとう。ありちゃん、なんだっけ、ありちゃんニックネームのイントネーション問題で、ずっとチェキ撮影してる時からね、なんか言ってた。めっちゃなんか名前呼ばれた。そう、ありちゃんなのかありちゃんなのかみたいないう討論が始まってた。気づいたら、私は気づいたらなんか始まってた。50巻とか完了ありがとうございます。噂の、あそうね、ちょっとだけお高いカバンですね、タンプレでもらった。そう、なんだこれ、こんばんは。いや、最後びっくりした、最後は鍵閉めやったね。あずなちゃんありがとう、ありがとう。報酬おもろかった、あれは今日のハイライト、一番の報酬さんやろって言ってた。よしあきさんでした。ジュリグトさんお疲れ。バンジャラモンスターさんハートありがとうございます。何やったっけ、ドンジャラスモンスターさんに改名したんがいいよって話になったよね。面白い。で、え、嬉しい。デモ動画どうでしたか。みんなコメントしてくれた。なんかまださ、何？なんかまださとか言いながらちょっと考えてなかったけど。お疲れ、ありがとうケピー。席替えもありがとうございました。こちらこそ。まだあんまりさ反応が来てないような予感がするんですけど、私がこの深夜に徹夜で作ったこの動画見てくれな。超頑張ったんだから。これひろたんと花束ありがとう。デコパンマンかわいい、ありがとう。でも動画見た？みんな拡散よろしくお願いします。拡散よろしく。コメント返した？さすがコメント返してね。あと拡散大事。あれがもうこの B 期間のね、最後の受付の最後のこう私にできることになってますので、たくさんお願いします。あとなんか続きの動画見てない人多くない？続き、私あれがね3分ぐらいになったんですよ、動画が。確か全部で動画が2分55秒になりまして、動画が全部2分55秒になって、この続きというか、なんて言うんですか、このここに上げたやつのこのコメント欄というか、この続きに続きの動画をここに上げてるんですけど、これ見て、これもちゃんと見なきゃ。最
後までちゃんと見てね。そこの最後まで見なきゃ、まとめのところでそうまとめてないの正解分からずに終わるから。え、どこで切ったっけどこで切ってたっけ。あのポーズの歌うポーズの正解言う前に切ったよね多分。から1個しか見てない人はあれしか見えてない。で最後にちゃんと2月23日にやるよっていうのと正解はで消えてたか。2月23日にやるよっていうのとこのお話し会のどこだっけ、あれ消えた、あったー。こちらの私が作ったまとめ最新版のおすすめ画像を最後につけてアフレコも入れてやってるので2個2個になったんですけど、動画が2個とも見ないとあれはわかんねえから、どっちも見てどっちの投稿にもリツイートお願いします。お願いします。え、わかった、意外とわかった、あれちゃんと考えましたかみんな3問あったんやけど考えながら見てくれた、あれシンキングタイムは3秒しかないよ3秒しかない、3、2、3、チェチェチェって感じすごすぎてびっくりした、嬉しい、嬉しい。めっちゃ大変だった、12時ぐらいからね、はいやるぞーと思って、おっしゃやるぞって思ってやったら3時ぐらいになって、3時間ぐらいかかったあれ、はあ、疲れた、あれめっちゃ大変だね本当に。 YouTuber さんとかもやばいね、そうマジこのスマホだけでこう動画切ってつなげてアフレコやってアフレコ編集してみて音量調節とかしてみたいなさして、テロップも入れたからさ、あと効果音とかも入れた、パチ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 、あそれ入れてないか、ポッみたいなよく YouTube で見、あよく YouTube であるみたいな効果音がいっぱいあって、テコテコキャララーンみたいな効果音とかも入れたらマジでね大変やった、あれ難しい、そうね、途中までちゃんと作ったのにね、なんかこう最初から見返してみたらね、なんか切れてるみたいな、途中でなんか短くな、勝手に短くなってるみたいなとこもあってからね、もう3回ぐらい作り直して超難しかった、あれ本当に素晴らしい、やった嬉しい、超嬉しい、私の最大限私のできる最大限を尽くしたわ。こんばんは、こんばんは。2問目は難しいよね、2問目は難しいと思うお話し会だったらシンキングタイム、どうやろうね、そのみんなが参加してくれたあれによるかなあれね、何問できるかとかも変わってくるしね。こんな感じで用意してたら多分こう画面に見せたら分かるよね。すっちょちょちょタラン、これで見えますよね、
なんかどうしようと思って、こういうのにいっぱい作っておくか、まあまだまだ先の話なんですけど、2月23日だからもう考えたらいいんですけど、こうやってこう出すか、あのハーっていうゲームのカードをママが買ってくれたから、そう、それをこう出すか、もっとでっかい画用紙に書いた方がいいんかはちょっと考える。それまでにスムーズーにジュースみたい、スムーズーにできるように頑張るね。こんばんは。見えそうよね、こうめっちゃドーンみたいな、こうドドドーンってこうやってたら見えそう。逆になんかこんなでっかいさ画用紙にさこう用意しとく方がなんかちょっと恥ずかしいよね。はいみたいな一人でなんか画面に向かって出してるみたいなさ、はいこれどれでしょうってやってる方がちょっと恥ずかしいよね。いやよし止まってください。素敵会ありがとうございました。あ、坂田市民さんありがとう。坂田市民さんが今日のハイライトだったよありがとう。チャララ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 チャララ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 、なんでの歯はめっちゃ、あ、アイさんも得意はみたいな感じじゃないはよく言うやつとか言われるアイさんよく売ってるやつって言われる。こんにちは、スランプくんハートありがとう。機械音痴から卒業、でもあれアプリのおかげっていうのもあるけどね。わかりやすいアプリ、こうなんか何て言うんですか、場所をめっちゃ便利なんですよ。そう、場所をあこもうちょっと早く始めたかったみたいな、アフレコ入れる場所もうちょっと早めたかったってなったら、そうこの撮った部分をこうキューってそのまま移動できるんよ。そう、そんな機能つけてくれてんのか。普通だったらさ、もうやり直さんといけんやん、やり直さんといけんって思うやん。そう、あもうちょっと早めから入りたかったとかさ、そうちょっとこことここのアフレコの間が長すぎたとかなったらさ、こっちをさもうちょっと早く言うようにもう一回やったりせんといけんやん。ビューンって移動できるし、すごい天才。スランプくんハートありがとう、ありがとうございます。ポップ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 、あと何だったっけ、もっとね感動した機能あったけどちょっと忘れたけ、感動してないんだと思うえこんなもんできるんやって感動したのちょっと忘れた。こんばんは。こんばんは。嬉しい、あれは人生で一番頑張ったわ頑張った。だからみんな拡散お願いします。あれはコメントと拡散
とね、天才的だったのはね、もうアフレコ、これね特技にしようかって思ったぐらいやんけど、あの尺感覚がねすごい私自分で言うなって感じなんだけど、そう、ま、心の中で言いながらとかはあるんやけど、そう、まずあの自分のあの素材を取ったんよ、こう真顔で始ま、真顔というかあ、ここはアフレコ入れた方がいいなと思ってこう待っとったんやけど、例えばあの1回戦なんとかなんとはお題1回戦峰吉ありさのハーまで3、2、1みたいなのはアフレコで入れた方がいいなと思ってこう待っとってハーっていう演技から入ったんやけどね、それまでのさアフレコをさあるやん、こっからここまでの間にこのセリフを言いましょうみたいな感じあるじゃん、ああいうのがなんか感覚でねやったらねもうぴったりやったんよ。昨日もそれでね一人で驚いてた、もう適当に自分のあの体内時間で行こうと思って、そうハーまで3、2、1とかやったら動画のありささんが喋り出すんよ、ぴったりなタイミングで3、2、1間があってはぁとかだったらやり直さんといけんやん、あー失敗って感じだけど一発 OK、 一発 OK やったんですよ、もうすごい、それもう何個かあるんや、何個かやらんといけんとこがいっぱいあって、そう全部一発 OK でやばいなわアリサと思ってビビったマジ自分でこれ特技じゃんと思って、動画作りはまだ特技って言えんけど、その何尺合わせというかそう尺合わせ、そう特技だわ、こんばんは、こんばんは、こんばんは、パソコン欲しくなら来るかな、でまずはあのこのさタブレットにさつけれるキーボードみたいなの欲しい、ピカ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 ピン、ピカピカピン、これってさスマホでさやるよりさあれなんかな、タブレットとかでやった方がやりやすいとかあるんかな、ちっちゃいよね画面が、うーん、そうです深夜テンションやけん、やばい自分でツッコミとか入れとるし早すぎ、はやないやないかいみたいなそう、もうやばすぎた、自分でもうつぼった深夜に、でも朝起きてから見たらさこれ大丈夫かって感じだったそう深夜テンションの時はめっちゃノリノリやねん、ははじゃないやないかいそう、じゃあ一人で言っててさ、そうおもろとおもろと思ってからね、こう自分でね調節して作ってたんやけど、なんか朝起きてあげる前に見たら大丈夫か恥ずかしいってなったけど、まあよかった、ストーリー嬉しい、このねデモンストレーション動画、私のデモ動画でねハーっていうゲーム楽しそうじゃないかと思って、このおすすめ激推ししてる2月23日のお話し会に行ってみようかなって思ってくださった方がねいたら嬉しい、深夜に頑張った甲斐ありって感じ深夜に頑張った甲斐ありって感じになるので、拡散皆さんよろしくお願いします、拡散皆さん、陰踏んでる、拡散皆さんお願いします、ちゃんと見た天才あざまる、あざまるちょりんぽTo do.
あとはそう、あーちゃんの舞台を見に行ってきました。本日さっきチェキ会終わって、チェキ会終わって、そらはとちょっと時間潰しというかご飯食べに行ったりして、そうで今はあーちゃんの出てる舞台の恋とか愛とかかっこかり恋かりっていうの見てまいりました。こんばんは。見たことある？なんかテレビとかでやってたさ、ドラマっぽいやつ。もうなんか、ちょっとだけ見たことあった録画しとってからちょっとだけ見たことあったけど、でもそんなにがっつり見たことなかったから、ほぼ初めてぐらい見たけど面白かったですよ。恋、大人の恋愛相談みたいな感じ、面白かった。今日千秋楽、そうちょうど千秋楽を見に行けました。にょい、今日の昼公演がチェキ会と同じ11時からあって、そう、それはいけないってなったら千秋楽の5時からだったかな、から始まるやつを見に行けまして、見てたんだ。こんばんは。嘘、アンコールの人、アンコールの人、え、嘘、夜、え、いた？ソラハとマネージャーさんと見たよ。面白かったね。そう、なんか選択式というか、A、なんかね、途中で A と B 選択してくださいみたいな、視聴者、このライブに来てくる方での拍手で多かった方にあのストーリーが進んでいくんですよ。だから2パターン用意してあって、え、すごいよね、あれめっちゃさ緊張するよね。どっちの2パターン演技プランというかお話があって、そう A のパターンと B のパターン、その現場に、あ、その時にならんとさ、どっちやればいいか分からんのよ。すごいよね、そんなすぐにさ、あ、こっちだってなってさ、セリフど忘れしそうじゃない、あれーみたいなすごかったよ。からその今日見た方、拍手で多かった方にまあ転がり込んでいくんですけど、そっちじゃないバージョンも見てみたかった。こんばんは、こんばんは。演技の勉強にはな、なったかもしれん。恋の勉強になったかっこいいこと言う。恋の勉強した。演技の勉強はあんまりできてなかったわ、ごめん。でもなんかみたいな感じのとこ多かった。なんか水かけてたんよそう、あーちゃんとルームメイトというか、クラスメイトじゃない、シェアルーム、あ、ルームシェアあれそう、同じ家に住んでてみたいな友達と、そう一人の気になってる男性が同じで、そのルームシェアしているもう親友と同じ人を好きになってしまってみたいな、バチバチになってもうオラーみたいな、こう戦うシーンみたいなのあったんですけど、そこでね、なんかブシャーってね、水か、そうあれをねこうかけてたんですよ。ガチやったよ、え、絶対ガチ、あれ、みたいな、双眼鏡が欲しかった、あれもう分からんかったもん、遠くから見たらもうガチでね、もう水が出てたもん。そう、もうこうやってひっくり返しても出んのかと思ってたよ。たら、でしょーん。
その水双眼鏡欲しかった。あれマジで。こんばんは。チュルルチュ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 ルルチュルチュルチュル。こんばんはわわ。え、どういうこと？私はそういうガチ恋系ではないよね。アイスはどっちかって言ったらみんなの恋愛話を聞くのが好き。みんなの恋バナを聞くのが好きだな。こんばんは。こんばんは。こんばんは。絶対そういう系ではない。そういう系ではないから私はいいかな。ご飯誘う、それな。ほんまに。いやでもでもまずはさこちゃん、さこちゃんに聞くのめっちゃ好きなの。どうみたいな、最近どう。そういいじゃん。うん、でもありさなんか中学校の時はもう何もマジ何も喋ってなんか陰キャだったから、ほんまにそう見えてなかったと思う、みんなから。そう、飽きてたんですかみたいな、峰橋ありささん飽きてたんですかぐらいで見えてなかったと思うからさ、そう何も中学生ライフとか何も楽しんでないけど、さこちゃんはね、クラスでグイグイ系な勢いを感じるんよ。私はそういうタイプじゃないと思う。そう、あ STU だーみたいに言われてもおーっすみたいな。いや分からんよ、実際のところは分からんけど、アイスは STU だーって言われたらはっはっはっはみたいな。もうガチ根っからの陰気がもう出てしまって、そう分かる、STU だおいみたいな叫ばれたらさ、はーいみたいな感じできたらいいかったけど、そうなんかみたいな、もう根っからの陰キャが出る系のタイプやったからさ。でもさこちゃんは絶対違うと思う。そうなんか何かみたいな感じのさ雰囲気醸し出しとる系さ、ちょっと聞きたいんよほんまに。もう何、私が問い詰めたい。問い詰めたい。最近どうなの。うん、うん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 、お話し会とかでも恋バナできるの楽しみにしてるからね、みんな。そう、恋バナできるの楽しみ。私が相談に乗れるかって言われたら全然相談には乗れない。全然相談にはなれないけど、はい、その適切なアドバイスとかできる、なんか恋愛経験豊富な人からのアドバイスみたいな感じにはならんけど、もう待ってるよ、楽しみ。最近どう聞くから、学校とか職場で気になる人いないんすか、聞くからね、楽しみ。こんばんは、わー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 。うわ、相談よろしく。任せろ任せろ。あおりはそのもちろん OK。 なんか私の恋愛対象みたいになってるけど、なんか違う。そう、今はもうあんまし、そう連絡を取ってない。昨日教授寮が死ぬよって送っただけ。そう、鬼滅無限列車やってたやん。
で、あのショールーム終わって、そう急いでリビングに行ったら、もう赤座とハッハッハッってこう戦ってるシーンでから、あもうやばいみたいな、もう教授寮教煉獄さんみたいななってたところだったから、そう教授寮教授寮待って難しくない、教授寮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 が死ぬよって教えてあげたら、見てなかった、そう見てなかったから、やめて死なないでとか言われた。いや私に言われても私に言われても教授郎、え教授郎よくない、え弟くんは何だったっけ、煉獄教授郎と、え弟なんて名前だったっけ、なんとか郎よね、こんばんは、そんぐらいだよ、レンタロウ？レンタロウくん？レンタロウくんか。すぐなんかさ、なんか全部さフルネームで覚えたら難しいやん。いや今日も小怒りでからね、全然ね名前覚えられんかったけど、一人だけジローが出てきてから、ジロちゃんって覚えたら覚えれたそういっぱいね、役柄が出てきて、エピソードがなんか3つ3、4個ぐらいあって、そのたんびになんか同じ出演者でもそのたんびに名前が変わったりするわけよ。なんかあーちゃんの役名もちょっと忘れちゃったちょっと忘れて、何ちゃんやったかちょっと忘れちゃったけど、ジロちゃんだけ覚えて帰った。そうジロくんが出てきたなと思って、ジロちゃん覚えれない、千十郎、千十郎じゃん、千十郎か、教授郎だよね、教授郎と蓮太郎ってなんかあんま似てない名前似てない、千十郎くんか、こんばんは、トゥルルトゥトゥトゥヘイ、テレラテレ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 、あれがテーマソングなんかな、なんか頭に焼き付いて離れん、チャララチャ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 ラヘイ、チャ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 みたいな。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。みたいなさ、もう何？あれしか思い浮かばん、東京リベンジャーズ。お疲れ様です。早朝みたいな。お疲れ様ですみたいな、なんかそこしか思い浮かばん最近。こんばんは、うわうわうわ、演技オーディションあるっけ、こんばんは、今日見てきたよ、嘘、夜、私も千秋楽の夜の方を見ましたあーちゃん見に行きました、TikTok 踊ったの、モネちゃん見た、見たすぎ、公式さんからいいね来て、すごいすごい、チャップスさんハートありがとう、ハートありがとう、テルリレレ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 、その曲がずっと頭から離れんのよ、デーレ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 デー、チャップスさんハートありがとういっぱい、キュキュンキュンキュキュン、お疲れ様です
お疲れ様です、お疲れ様です、お疲れ様です、そうちゅうせいちゅうって感じじゃない。こんばんは、初見嬉しい、わパルちゃん、パルちゃん嬉しい、ありがとうございます。 ST48 の広島県出身、アリちゃんことみなよしアリサです。よかったら右上のハートをポチッと押してルームフォローお願いします。パルちゃんありがとう。 MV？ なんていう名前な、曲なんかそこしかわからん曲名もわからんければ歌っとる人もわからんねんけど、でもテレレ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 だけ頭に焼き付いて帰ってきた。テレテレレヘイ、テレレテレテレレテレテレレ、フリーウェスタ、ネモハモ、ネモハモ、あれはマジで痩せる、痩せると思う。毎日踊ったら痩せそう。ルマンルマンルマン、あなたルマン、嘘だと言ってよ、夜明けまで見つめ合えば信じられるかな。あ、え、アニメ終わったらしいね。それな、リベンジャーズアニメ終わったらしいね。ヤバさもさ、待って、どこまで見たっけって感じないけど、ちょっと見返してみよう。多分1個か2個ぐらいまだ見てないと思う。もう終わって、終わったんだみたいな終わったのかって感じになっちゃった。2期に来た、2期続き。アニメってさ、それがあるからさ、なんかもうムズムズって感じよねアニメってすごい、もう先の先の先までさ、先は長いしさ、そう、しかも途中で終わっちゃうし、まだ続きがあるっていうのに終わっちゃうしさ、続きは漫画じゃないとわからんっていうのとかもいっぱいあるしさ、それがちょっとあれだよね。まあ、そこが面白いっていうのもあるんかもしれんけど、私はもう全部全部もうこう、ここでパキッと完結したやつをこう見たい派だからそう、やっぱドラマとかの方が好きやな。もう10話か11話でこうもう全部完結しますみたいな。2期に入らないともう続き出ませんみたいなやつとかあったらもう、へえってなる。続き見たすぎるのになんでやねんってなる。ちょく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 。リベンジャーズいつになったら終わるんやろ。え、まだ続いとんリベンジャーズってもう自分がどこまで読んだかも忘れた。リベンジャーズは初めて漫画でめっちゃ読んだよ。コミックリベンジャーズは続いてるな。エピソードありすぎ、見るのサボったままさいや、それはなんで謎すぎやろ、もう猫。それはもう混乱混乱、はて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 、ここに来たよ、この人もういなくなってるってならんなるほど、あーアニメ行き過ぎたら。なるほどね、やっぱ漫画の方が書きやすいよね。ちょこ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 声とかも言えんでいいっけ、白黒だし。アニメ作るってなったら大変だよね。
最近コナン見てないもん。熱しやすく冷めやすいタイプやから私。そう、熱しやすく冷め、バジ君、いやバジ君のシーンは見な。バジ様見な、いかへんのね、あそこは。あそこは超感動的。コナンはなんか不定期じゃない、なんか毎週のさ、リベンジャーズは日曜日に、毎週日曜日にこうなんか新しいのが出てくるって感じやけど、コナンはなくない、なんか毎週なんとかとかじゃなくて、なんか気づいたらちょっと溢れとるわぐらいでさ、そう毎週日曜日に出るとか決まってないからさ、わかんないし、もうフールでもなんか全然見れないんですよ。私が気になるのはラムの正体みたいな感じなのに見れないんですよ。東京リベンジャーズ、でもリベンジャーズ面白いよね。でもこう展開を踏みすぎて、そう、どうなったらあれなんかね、終わりなんかね、どうやって終わるんやろ。まああれよね、橘日向が生きてて、なんかみんなが幸せみたいな世界に戻っ、現代に戻ったら終わりみたいな感じなんだとは思うけど、なんかどうなっていくんや、なんだんだんって感じやね。ある人が助けに来る、誰？誰？こんばんは。でもね、アリサは漫画を見た限りでは、これネタバレになるか分からんけど、あの人が気になったかも。って感動したのは、なんかずっとさ笑っとる人おるやん。気になったけどちょっと名前分からんけど、東京リベンジャーズの話ね、ずっと笑っとるニコニコの人、なんだっけ、もう忘れちゃった名前と、なんかもう一人双子のなんかそっくりさんか兄弟か分からんけど、そう怒ってる、ずっと怒ってる、そう子が出てくるのがもうすごい、あの二人気になった。そう強いよね、まあ、みんな強いけど、その総長みたいなさ、あ、みん総長はマイキーか。隊長、一番隊、隊長みたいな、四番隊ぐらいじゃなかったっけ、四番隊隊長。そう、あの二人なんか気になった、強いよね、バリバリに強い、ずっと笑っとる人とずっと怒っとる人がおるんよ。面白い。こんばんは。でも面白いね、アニメとかもな、ハマったらハマっちゃうわ。うわ、アニメとかも あんま見てこんかったけど、そう面白いよって言われて見てみたらハマるもんですね、ハマっちゃうもんだね。面白い。あ、ピンクか、髪の毛ピンクと青、え、何色だったっけ。漫画ってほぼ白黒やから、表紙ぐらいでしか色分からんやん。あ、この人この色やったんかみたいな、ちょっと分からん、ね、ピンクやったな、確かに。
もじゃげんのアフロみたいな髪の毛。ハイキュー、あ、ハイキューなんかずっとマリナが面白いって言ってたよね。マリナになんかおすすめされてたけど見てない。ハイキューね。コナン今になっているといや、アリサも思わんかったよ。なんかトロちゃんがめっちゃ一時期ハマってた時期があって、あ、コナン面白いよなとは思っとったけど、そう改めてこんなにハマるとはね。金曜ロードショー強いね。金曜ロードショーの映画見てからちょっとハマったけ。ダイナソー音符ありがとう。配給、そうな、配給見てみようかな。かなり面白い。マジ？そんなに？そんなに勧められちゃうね。ちょっと見てみようかね。ダイナソー音符ありがとう。公式ツイッターの上げた文章久しぶりに刺さった。なんだ？なんだっけ？毎回名言がある。あ、バレーボールの話なんだ。バスケかと思いよった。そっから知らんかった、ごめん。バレーボールか。初見ありがとうございます。トピスケさん、 ST48 広島県出身のアリチョコと三好アリサです。よかったら右上のハートを押してルームフォローお願いします。ありがとう。バレーボールか。ハイキューよね。ハイキューじゃん。それハイチューじゃん。ハイキューはい、ハイキュー、うん、テロップ出なかった。テロップを待てよ、入れとこう。お話し会受付中だよ。ハイキュー、ハイキューよね。なんか棒読みみたいな。ハイキュー、こんばんは。ハイキューを漢字で書いたらバレーボール。どういうこと、どういうこと、どういうこと。ハイキューを漢字で書いたらバレーボールって漢字ある。ハイチュー、ハイキュー、ハイチュー。アイドルが好きでよかっただけ。あー、ティフのやつだっけ。アリちゃんとアリちゃん。え、でもさ、アリちゃんまあ嫌いではないって思った。アリちゃん、まあ普通にどっちが正解かとか言われたら、まあアリちゃんかなって感じだけど、アリちゃんでも別に間違ってはない。ユミリンはアリちゃんだよ。アリちゃんって呼ぶ。なんか今思った。クリちゃん、クリありがとう。フォローしました、マサルさんだよ。ありがとう、フォローありがとうございます。嬉しい、アリちゃん。ジュガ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 ジュジュジュジャン。
まあお任せ、お任せだよ。お任せ。小学校の時なんて呼ばれてたって言われて、あのミネさんって呼ばれてたんですよ。そしたらマジで笑われる、ひどい。ミネさん。そうだから何でもよき。ありちゃん、女の子とか一面とかからはありちゃんだったけど、うん、その女子じゃない男子、男子女子じゃない男子って、男子やけど、男子とかからはミネさんとかだった。小学生の時は、中学生の時はマジで喋ってないから分かんない。呼ばれたこともない。こんな感じやったね。アリカン T シャツ買ってくれたユミリンって言ってた、嬉しい。あの青色サックス、サックスなんですか、サックス、なんでサックスって言うんですか、あれくすみ青みたいな、サックス、そんな知らんか。サックス、サックスだから好きなんかな、ユミリン、あの色がサックスだから。すごい、たまたま運命。サックス、うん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 、23時59分になんとか書いた、ありがとうございます。サキソフォン、サキソフォン、略してサックス。へえ、え、あの青も、青もサキソフォンなんですか。だってさ、サックス、楽器のサックスは金色やん、なのにあのくすみブルーみたいな、パキッとした青でもない、水色でもない、中間みたいな、おしゃれなカラーもサックスって書いてあったんですよ。知らんかった、なんて呼ぶんか知らんかったけど、購入画面にサックスって書いてあった。すごいね、あの青はサックスって言うんだと思って。かわいい、ありがとう、イエーイ。パスタ行った、パスタ行きました。空ハット、なんかおしゃん、おしゃんというかテラス、ほぼテラス席ばっかみたいな。お店だった、ほぼ外みたいな、屋根とかはあるけどほぼ外みたいなお店で、パスタ食べました。パンも食べ放題でね。そう、おしゃんなとこでしたよ。このクリームパスタの上にアナゴが乗ってた。すごいよね。なんかあんまり伝わらない。このお皿の柄がなんか独特すぎてあんまり伝わらない。このピューンみたいな、あのアナゴの天ぷらみたいな、クリームパスタの上にアナゴの天ぷら、すごい美味しかったけど、意外と皿の深さがすごくてグイーンみたいな感じ、意外と量が入ってたのでもうパンパンになりすぎました。お腹がパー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 パン、もう食べれないやん。なった。お店、お店何だったっけな名前。これね、カフェ、カフェ探してたら、いやカフェじゃなくて普通にお腹空いたくないって言ってたら、あ、見つけてくれたんですよ、チェキ会やってたスタッフさんが。広島の人じゃないのに。広島の人じゃないのになんか
調べてくれとって、いつの間にかここどうってこう見せてくれたところに行った。調べとこ。なんかおしゃれな、おしゃれゲーの名前だった。名前もおしゃれゲーだったけど、ちょっと忘れちゃった。こんばんは。こんばんは。テレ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 。暑くないですか？まだ空いてるけど、まだ空いてるけど暑い。こんばんは。こんばんは。アリサカンパニーの T シャツ買った。ありがとう、ケンケン。嬉しい。ケンケンはね、カーキっぽいな。おしゃれだから、おしゃれマンだから。ケンケンは緑か白じゃない？どう？ほらー、え、すごっ。すごくない？イエーイ。カーキでしょ、こういう色ですよ。イエーイ。ドイツのザクセンの英語読みで、すごっ。そんな意味なんだね、サックス。ジョコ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 ジョン。あと30分間で七並べしよっかな。七並べしよっかな。はにゃん。暑いな。普通に朝はまあ確かにちょっと寒いかもしれんって思うけどさ、暑くない？普通に。もうクーラーつけんよとかさ、窓開けとったらなんとかなるとか。暑いよね。あ、これやけかな、ちょっとね、ニットみたいな生地やけんかな、それが悪いんかな。みんな七並べの準備はできましたでしょうか？私は七並べを今からやろうと準備ができました。はい、準備ができましたので、50秒に押します。32分50秒に押します。まだ20秒あるので準備お願いします。まだ暑いな。東京寒い。嘘、昨日は寒くなかったよね。今日寒い。日によって変わるのやめてほしいよね、本当に。昨日は暑かったけど今日は寒かったみたいな、もうわけわからんやん。難しすぎ。みんなアリサカードだー、やったー。チャップスさん、モネちゃん、バンジャラモンスターさん、ありがとう。サンキュー、サンキュー。キュロンキュロンキュロン。何？女心と秋の空？いや面白すぎん。面白すぎんか、それは。確かに気まぐれっちゅうことか。初見です、ありがとう。リュウジさん、ありがとうございます。 ST48 広島県出身のありちゃんことみなしありさです。よかったら右上のハートを押してルームフォローよろしくお願いします。リュウジさん、
ありがとう。コメントを待ってます、たくさん。ありがとう。はるかちゃん嬉しい、お話し会ありがとう。本当にみんな、ありさも早くお話しして待ち遠しいね。でもさ、なんだっけ、この2月とかは確かにまだまだまだ、この今激推ししてる2月3月はまだまだまだなんですけど、一発目のねハロウィンの日はもう1ヶ月ぐらい、1ヶ月後にはね始まるから、あ、意外とあっという間説はあるよね。それこの激推ししてる3月21、2月12、2月23はまだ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 だと思うんですけども、でもここ激推し中なので皆さん最後の最後の最後よろしくお願いいたします。特におすすめの時間は決めずと最後は言っていますので、はい、皆さん参加しやすい時間をゲットしてくれたら嬉しいです。お待ちしてます。明日の13時まで、明日の13時までにこの3日間感謝枠出るか出ないかという勝負の、はい、勝負の時間になってます。よかったら1枚からでもお待ちしてます。はーっていうゲームがどんなゲームなのかっていうのはツイッターに、ツイッターとインスタのストーリーに上げてますので、ぜひご覧くださいませ。私が頑張って作った動画をいっぱい褒めてください深夜テンションでいっぱい頑張って作った動画を褒めてください。では続いても、あ、次も50秒に押そう。36分50秒に押します。こんばんは。石油王だけ結婚してくる石油王って誰お笑い芸人さん、お笑い芸人さんについても知りたい。あ、え、あ、51秒になったかもしれんけど押しました。51秒だったかも。あ、でもモネティアンと当たった。2連続対戦お願いします。オレンジサイリウム、暑いですね。明日から月曜日ですね。ピュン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 。こんばんは。あ、こんばんは。こんばんは。明日からも頑張っていきましょう。次始まった今やってるナウです。今2回戦目行ってるナウごめんよ。マーク・ゴンザレス見た。 すごい有名なんですか。やばい、ピンチ。ピピピピンチ。ピピピピピピンチ。ピピピ。え、どこどこどこ、トンネルになった。うわお。こんばんは。
分からん、分かんないブランドは。いやー3位だったわ、今日は勝率が悪い3位だった。次は、いや30秒に押します。40分30秒に押します。やっー30秒。あ、お金あ、そうなん、石油王お金持ちって意味なんですか。1ポチ。そうやな、確かに理想像でもいいよね。そう、恋バナ、恋バナ楽しみみんなと恋バナができるのは楽しみです。お話し会は恋バナが多いかもしれない。許して、逆質問の日とか特にちょっと気になっちゃう。私がこんばん、理想の人とか聞きたいな。めっちゃさ、あの聞かれてさ、あのお笑い芸人さんの話もしてほしい、してほしいんだか、だかあんまりハマったことないお笑い芸人さんに。でもいいよね、腹筋割れるぐらいさ、腹筋割れるぐらい笑いたいもん。あはははははあ、あかねさん、さっき対戦ありがとうございます。こちらこそありがとう。また対戦しましょう。なんかよくも、よくは別に聞かれんけど、理想の人とかさ、なんか理想のシチュエーションとかあるやん。そう、あのどこでプロポーズされたいかとか聞かれてもさ、マジわからん、想像できんもん。やってだ、やってドラマでしかさ、ドラマでこう見た感じでさ、あの何、絶対うまくいく方向でしかさ、こう想像ができんけわからんよね。だからもうみんなの理想の、あ、想像してるやつとかが知りたい。すごい、いつも聞かれて困る、一瞬止まるやつ、えみたいなそんな私に聞くんかってぐらいさ一瞬止まる質問とかをしてみたいな。楽しい。1位になった1位になった、いつの間にか。やった。あーちゃんの舞台できた。え、チョコキッチャン、昼？夜いた？私も夜行ってたよ。千秋楽見てたよ。もう妄想、妄想話しよう。いや面白そう。家でカップラーメンもいいなと思ったけど、なんかさ、あれあるじゃん、なんか付き合おうみたいなさ、そっち系の、どっち系か分からんけど、付
付き合ってくださいの告白とさ、結婚してくださいの告白あるじゃん。もう何の話をしてるんだって感じだけどさ、付き合ってくださいぐらいだったらさ、あの家で、あ、家まで行かんか、まだ付き合ってもないのに家におらんよね。待って、わかんない。付き合ってくださいはどうやって言われたい？結婚してくださいが家ってことか。もう頭が破裂しちゃう。ちょっと私想像力が豊かじゃないからさ、わかる。結婚してください、経験したことが、詳しく聞かせて。お話し会で、お話し会でよ、もちろん。どういうこと？そっか、付き合ってくださいをさ、家で言われるわけないよね。家で言われたいわけないよね。付き合ってもないのに家に放り込むわけないよね。そっか。いやでもね、幼少期や幼なじみぐらいありえるか。いや、いややな、幼なじみでさ、いい派かどうかもとかも聞きたい、なんか知りたい。そう、普通になんか小学生とか、ちっちゃすぎるか、中学生ぐらいから知っとるみたいな人でも全然 OK かとかも気になる、みんなが。もう想像できないもん。ちっちゃい頃から確かに自分知られとったらなんか恥ずかしいところはあるけど、でもなんか会話に困るみたいなことはないよね。じゃあ、30秒に押します。46分30秒、30秒、ボルテージ上げ。いや本当、もう最近さ、もう分かんないことばっかりすぎて、みんなに聞こうと思って。楽しみ。逆質問じゃない時にもさ、ちょっと質問するかもしれんけど、ごめんなさい、よろしく。恋バナ、恋バナ、恋バナ、恋バナ。あ、バレンタインの日に恋バナする、どう？あ、30秒だった、やばい。リアル話、もちろんそりゃリアルが一番に決まっとる。え？そりゃリアル、リアルなう付き合ってるよって方はもうそれが知りたすぎて、知りたすぎて。でもまだまだ見つけれてないって方はもう理想が知りたい。理想、理想だけを追い続けた過去。なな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 、たたたたたた、たらん。恋バナ聞きたい、ケンケンの。聞きたい。こんばんは。幼なじみだけど大人になってまた出会ったら、あーね、それあれじゃん、もう彼女は綺麗だった的な。彼女は綺麗だった的なね、小学校の時の幼なじみで、そう、別れて中学高校とかは一緒にやって、一緒の学校じゃなくて16年間離れとって、16年後になんかこう再会したっていう話だったんよ。彼の綺麗は、彼女は綺麗だった。それね、まあそれで魅力的にはなってなかったんやけど、女の、ん？じゃあ男の子の方が、あれ、小学生の時はもうイケイケじゃなくて、もう全然ダメみたいな。ダメとか。小学生の時は全然イケてなかったけど、仲良いぐらいで、大人になって出会ったらもうピカーンって感じだった。女の子の方がちょっとブサイクになったよみたいな話だったんやけどね。そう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 、うん、でもいいよね。あ、ガリ弁か。ガリ弁からね。
は全然気にならん全然気にならん。でも聞いたことあるけど、えどうやってさ知り合ったみたいなさ聞いたけど、ちょっと忘れた本当に聞いたっけってぐらい、もう何も記憶にない、ごめんって感じ。全然気にならん。彼女さんはおるけど、おるけど、どうやって知り合ったんみたいな聞いたけど、ちょっと何も覚えてないやピッピピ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 。楽しみ。かゆっ恋バナもしようね現実でも理想でも、みんなの恋愛感を知りたいあれなんか一応思春期の子みたいになったらどうしよう、恥ずかしい。こんばんは、初見ありがとう。パン、めパンナ違う、ピーチさん、ありがとうございます。 ST48 広島県出身のアリちゃんこと峰吉アリサです。よかったら右上のハートをしてルームフォローよろしくお願いします。ありがとう。でやめてよ、キュンですおじさま。もう知りたいよ。私はどうやって出会ったんですか、出会いはプロポーズの言葉とか聞きたいこといっぱいある。もう楽しみ楽しみで仕方がねえもう楽しみで仕方がねえんだ。次は50秒に押します。あ、見た目か中身、見た目派か中身派かとかもね大事よね。確かに全て見た目が良かったらいい、何でも受け止めれるか。5秒前、4321、ポチ。マッチングできない、あんまり。お、めぐちゃんと祝アリサカンパニー、祝アリサカンパニーって誰だっけ、ありがとうございます。イエーイ、キュンですもうキュンですか、ありがとう、わかりやすかった。めちゃんこ初期の私使ってる、恥ずかしい。マリンの衣装を着てる私だ、懐かしい。芋やん、芋。え、このアリス芋すぎてやばいこれぞ芋って感じ。もうここ、こんばんは。質問してくれるなら答える、やったー、楽しみ楽しみ楽しみ。へいへい、性格が悪くてお顔がタイプなルーシアは、そう、見た目派ね、いいね、見た目が全てだっていう感じよね。わかる。くるみとダイアログ、え、くるみとダイアログ分からん、くるみとダイアログ教えてくれるそう、でも今日もね、なんか分からんことだらけだった、今日の舞台見に行ったけど。そう、だから空はと、どういうことって言ってた。
そう。そう、わからん、わからんセリフだらけでから。そう、それ初劇中にどういうことどういうことになってて、終わった後にマネージャーさんと話しながら帰ったら、どういうことって言い過ぎて面白かったよ2人がって言われて、そう、どういうことだったんですかって聞いてもね、全然ね答えてくれんくるからね。そうだから、まあ、謎に満ちてるんですよ。でもショールームで聞いたらダメって言われたショールームで聞いたらダメだよって言われて、もう悲しい、わからないんだもんだって。ちょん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 、意外とね、大人だったか、まあ、大人な、まあ大人やな、全然学生の頃とかの話じゃないからさ、恋とか愛とかかっこかりね、そう、もう学生の青春恋愛もストーリーとかじゃないからさ、そのガチ大人、もう社会人に出てみたいな、職場でみたいな感じの恋愛感だから、もう大人だったね、大人だったわそう、5股ぐらいしとるダメ男とかそう、浮気癖が治らないダメ男とかの話とか、なんか面白かった、いろいろあった、ドロドロ系の時もあったね。え、なんか、複雑みたいな、待てみたいなところとかもあったし、面白かった、うんうん、本当だ、4分早っ。ではランキングを読みます。13位なお57さん、12位あずきちゃん、11位かんちゃん、10位バンジャラバンジャラモンスターさん9位ティガー、8位サイモンさん、7位ゆっちゃん、6位そいちろうさん、5位キズナックさん、4位ヒデさん、3位ヒゲのまささん、2位ひとりごとさん、1位はドルルドルルン、やすべーさん、ありがとうございます、イエイ、ありがとうございます。今日もお疲れ様でした、皆さんお疲れ様でした。こちら最後です、皆さん、こちら最後の B 期間ラスト受付はもう最後、本当に本当に最後の明日の10時までとなっております。緊張するドキドキ、いけてるかな。激推し日はまずはマモアクにしていただいて、5時間目を完売にしていただいて、あともうちょっとだっていうところであろう3月21日のお話し会最終日の日、ここは高校3年生にもなるということで、もう少しで大人コーデの私でいきます。そして2月12日バレンタイン間近の日、ここもマモアクにしていただきましてありがとうございます。ここもですね、ここはバレンタイン間近なので、ツーショット写真感謝枠開放、ツーショット写真会開放で全時間バレンタイン風のねコスプレをしたいかなと思います。たはもう特におすすめ時間も決めてないので、参加しやすい時間にぜひ申し込んでくださったら嬉しいです。そしてこちら2月23日祝日水曜日は、はーっていうゲーム峰吉ありさ女優オーディション開催します。こちら詳細はですね、ツイッターの方にデモンストレーション動画を作ってあげてみたので、絶対楽しいと思う。これは動画作っててもこんなんやってたら絶対楽しいじゃないかって思いながら作ってたので、ここの日とにかくおすすめですここも時間は特に決めてないんですけども、とにかくこの日おすすめなので、この日はねオーディション説明したりね審査したりする時間があるので、
5枚ぐらい、最低5枚ぐらいあったら嬉しいかと思われます。ぜひ明日の13時までみんな最後の最後の最後、感謝枠にでき、全日感謝枠にできるかかかっております。皆さん拡散のご協力よろしくお願いします。そして少しでも気になった方は申し込んでくださったら嬉しいです。最後本当にラストですね、感謝枠、まだ C 期間とかあるんですけど、感謝枠が出せるのはラストです。最後まで応援よろしくお願いします。ではまたね、ありがとうございました。バイバイ、おやすみ。